まるで魔法のように簡単に広まってく噂話。偏見を前にピュアは正義のあったもんじゃない。仕方ないどうしようもない。そう言ってわがまま放題大人たち、どうぞご自由に嫌ってくれて別に構わない。何しろ神様もハマる